はい、皆さんこんにちは、北原理恵です。スキズ再契約おめでとう。イエーイ。私の生きる希望、生きる活力、元気の源ことストレイキッズさんがですね、7年目を迎えまして、再契約するかどうかという年だったんですけれども、無事全員で再契約ということでおめでとうございます。そしてカムバもおめでとうございます。はい、というわけで今日の動画は、7月にスキズが8というアルバムでですねカムバックしたわけなんですけれども、今日は開封式を行いたいと思います。果たして推しは手元に来てくれるのか。で、まあ、こちらが韓国の Q10 で買った、韓国の CD ショップで買ったやつで、こっちが日本のタワーレコードで買ったやつです。まずはちょっと CD の開封式を始める前に、ようやく届きました。あの4月に日本でスキズはファンミーティングをしたんですけれども、そのファンミーティングの時のオンラインくじ、それもちょっと開封していこうかなと思います。もう正直自分でも何が当たったのか忘れちゃってるんで初見のリアクションで楽しんでいこうと思います。こちらが D 賞のキーホルダー。まあ E 賞がこういった感じのステッカーで、でまあ E 賞の方が多分めっちゃ当たる、あの多分一番出てくる確率が高いやつで、 D 賞だとちょっと嬉しいねっていうやつです。ちなみに D 賞は見てください、ちゃんとこの推しのアイエンのフォクシニーをゲットしているっていう、やりましたね。4つ当たってたんだね。アイエンのフォクシニーが2つと、あとは離婚危機、スンミンとリノ、リビとパピムが1個ずつ当たりました。嬉しい。私はボクスンアリシクシャ大好き人間なので、なかなか自分的には当たりなメンバーです。そしてステッカーね、もう自分でも何枚このオンラインくじを引いたのか覚えてないんですけど、じゃん、まずバンちゃん、じゃん、お、バンちゃんとハンさん、かわいい、このバンちゃん、じゃん、お、私の大好きな離婚危機ですね。離婚危機ことスンミンとリノさん、はい、じゃん、リンちゃん、リンちゃんがいました。嬉しい。この子が推しの、私の推しのアイエンです。イエーイ。でスンミン、かわいい、この顔で、じゃん、あ、リンちゃん、見てください、嬉しいですね。アイエン B、 アイエン A、 どちらも当たっているということで、ありがとうございます。やったー。そしてじゃん、はい、フェリックスですね。じゃん、あ、フェリーちゃんかぶってる。誰だ、ハンさんですね、ハンさん。そしてじゃん、あ、リノさんですね、リノです、リノリエ。そしてじゃん、はい、バンちゃんさんですね。あれ、このバンちゃんさん見なかった。あ、なるほど、バンちゃんさんもコンプリートしているということで。そして最後、じゃん、バンちゃんさんです。はい、同じのあるので欲しい方いたら連絡ください。15回引いたんですね、私はオンラインくじを。いや、大人です。15回引かせてもらって、こんな感じでございました。さあ、続きまして本題に入りましょう。今回A とは特別版みたいな、特別版と通常版 AB みたいなのと、あとメンバー別みたいな、メンバー別みたいなのと、なんかあとなんか何個か種類があったと思うんですけど、そのタワレコはメンバー別がランダムだったんですよ。危険な賭け。ちょっと挑戦しようと思って、ランダムバージョンと通常版 AB を頼んだような気がします。タワレコでは、あ、そう、レターバージョンってやつも頼みました。ででん、おお、もう見えちゃってんのよ、得点が。じゃーん、見て、アイエンがいますよね、完全にここに。キャー、いるー、嬉しい。でもこれメンバー別バージョンはバンちゃんじゃない？バンちゃんバージョンでした。私バンちゃん推しのお友達すごいいっぱいいるので、バンちゃん推しのお友達にあげようかなって思います。これレターバージョンっぽいな。じゃん、これがレターバージョンで、で、じゃん、これはなんか小さいバージョンみたいなやつちょっとよくわかんないけど、なんかちっちゃいやつ、なんか CD じゃなくて、これを iPhone で取り込むと iPhone で聴けるみたいなやつで、
いなんかね、可愛い、前回買ってみたら可愛かったんで買いました、今回も。ちょっともう自分でも何買ったかちょっとわかんないんですけど、全部見せますね。じゃん、これが、あ、限定バージョンも買ったんだ、あったから買ったっぽいです。限定バージョンと多分通常版 AB みたいな感じだと思います。あ、そしてタワレコの特典は、あー嬉しい、やっぱ日頃の行いがいいので推しが来ました。え、なんかすごいいっぱい入ってるんだけど、見て、なんでこんなにあるんだろう、ちょっとよくわかんないんだけど、これ何？え、しかもこれもしかして特典じゃないのかな、なんか全員いる気がする。やばい、やっぱ難しいよ K-POP 界隈。これ何ですか？これはタワーレコードって書いてあるから、これはタワレコの特典っぽい。で、これはウィズムーって書いてあるから、ウィズムーの特典っぽい。なんかいっぱい来た、嬉しい、ありがとうございます、タワーレコードさん。アルバム8の開封式に参りたいと思います。限定バージョンの8バージョンってやつから開封していこうと思います。これね、はい、まあ、まず CD がありまして、あ、いろいろ冊子みたいなのがありまして、あ、見て、ステッカーがありまして、これまた携帯に貼らないと。これはポスターかな、あーすごい、一面スキズ。これあれじゃない、ランダムっぽくない、じゃん、ハンさん、これもランダムなのかな、フィリックスで、これはリノ、これ何このなんかすごいペラペラの、これ何、リノ、これはリノです。で、多分写真がいっぱい載っているであろうミニアルバムみたいなのがあるわけですね。あー、後でゆっくり見ます。この通常版開けてみたいと思います。ペカペカしてる CD、 これは何だろう、何、コースターでもない、あ、ステッカーだった、なんか違うタイプのステッカーだった。かわいい、あ、かわいい、えんちゃん、何この、あ、まんね、またハンだ、見て、めっちゃハン、あー見て、かわいい、イエンちゃんとリノです、めちゃくちゃかわいいんですけど。あ、でこちらもポスターがついてきますよ、言うて、自分が中学生だったら部屋にポスター飾りたいところなんですが、もう33歳主婦なのでポスターは飾りません。重厚な紙でできたなんかやつあとなんかすごい可愛いやつ、まあ、きっとたくさん写真が載っているであろうブックですね。こちらも後ほどゆっくり見ます。もう一つの通常版も開けたいと思います。またペカペカしてます。よし、あ、さっきは緑だったんですけど、次は赤で CD と、なんか全部ステッカー入ってるんだね。輪郭かたどられステッカーってめっちゃ可愛いですよね。いいね。そして、あ、ちょっと待って、これはもう見覚えが同じだった。そしてじゃん、ワンちゃんとフィリックスの補充図でした。そしてポスターと、本当に何度も言いますが、私が中学生女子だったら絶対に部屋に飾ります。そして重厚な紙でできた何かと、可愛いステッカー、素敵な写真がいっぱい載っているであろうやつ、いろいろ入ってるな。本当にお金を支払ったことなんて忘れてるんで、なんかもうプレゼント来たくらいの感覚で。そしてこのレターバージョンね、レターバージョン、でも見て、ほんと文字通りなんかレターみたいになってて可愛い。あ、何、なんかポストカードみたいなのが入ってる、多分でも 全メンバーかな。紙が重厚です。じゃあこれいきますよ。これ1個しか買ってないからお願い。いや、スンミンさん、ありがとうございます。大事にお手紙の中に入れますってな感じなんですけど、タワレコで買ったやつは9点で買ったやつありますからで、9点では多分全部1個ずつ買ったかな、限定版と通常版と。9点で買ったやつの特典はこの2人でした。いやー、私結構9点で頼むとピリが来ることがすごい多くてめっちゃ嬉しいです。ピリちゃんとスンミンの入宿者の2人ですね。じゃ、まずこの限定版からいきたいと思います。唯一重厚じゃないこのペラペラのやつ、何なんだろうすごい折れちゃった。そしてこれはまたまたフィリックスだった、いつもピリや、ピリとチャンビンのチャンリックスだったよ。続きまして通常版、あー、でも誰だこのバックショット、誰だ
あん、チャンビンさんでした。そしてじゃん、あ、これさっきも出た気がする、ピリカパンちゃんの補助図です。さあ、そしてラスト、頼むよイエンちゃん。いや、バンちゃんかな、バンちゃん、かわいい、めっちゃかわいい、このバンちゃんとじゃん、あ、すごい顔面、ヒョンジンとリノでした。はい、というわけで以上をもちまして尻開封式は終わりです。ですが、なんとね、タワレコはこれランダムだったんですけど、9点ではメンバーが選べたんですよ。ゲンちゃんバージョンもゲットしております。いやー、おほう、めっちゃいいじゃん、一面イエンちゃん、幸せ。あれ、イエンちゃんじゃないことってあるんだ、イエンちゃんバージョンでイエンちゃんじゃないことあるんだ。いや、嬉しいけど、ヒョンジンだったし、これもイエンちゃんじゃなかった、フィリックスだった。でも嬉しい、強くない、でもこの引き、イエンちゃんのあれを買ってヒョンリックスが出てくるなんて、うん、でもこれイエンちゃんじゃないこともあるってことは、バンちゃんバージョンにイエンちゃんが入ってる可能性もあるってこと。ちょっと開けていいですか。お手数おかけします。これはでもちゃんとバンちゃんだったよ、とピリ、なんか嘘みたいなピリが入ってたなんかいつもと違う。あれ、2枚入ってるってことは、こっちも2枚入ってるのか。あ、2枚入ってるやん、ちょっと、いました。嬉しい、かわいい、見て、私のイエンちゃんバージョンはイエンちゃんとヒョンジンとフィリックスっていうめちゃくちゃ最強ボックスだった。うれぴよ、よかった、もう一回開けて。以上、私のキタリエちゃんのスキズCD 大開封式でございました。大変長らくお付き合いいただきありがとうございます。さあ、スキズはね、ワールドツアーも控えていますし、これからの活動もとっても楽しみにしています。またねー。